周りを探索してみないか。もしかしたらお宝が隠れてるかもしれないぞ。今は動かせない。壊…え、これ壊れてるのか。千年もの時が経っているからな。たとえ千人のど…じゃあどうすりゃいいんだ勝利。ん、俺を何だと。芝居と…そうだな。奇襲機が作られた当時、俺の知識が正しければ、そこに保管されている材料と…ってことは…少しはな、材料が十分に集…Hold up. Wait a minute. Something ain't right. どこだろう。Impressive.なかなか運がいいじゃないか。はい、こいつはどうだ。से आते ही नहीं これだけ予備用の材料がある。修理してみるから完成だ。奇襲機の子簡単だ。こうして、こうだ。ほら、望遠機能もついているぞ。ここは、いない。ここに、もいない。おい、何？これは、大弓ではなく、奇襲機だ。見てわからないか？物分かりの悪い奴らだな。
ああいった輩のせいで。のう、そうだな。先ほど奇襲機を使って探してみたが、この付近にはよく見る反戦の獣なら。どうしよう、もう修理した。このままここで考えて。そうだな、オイラたちだって力を尽くしたもんな。剣を入れよ。すまないが、契約は完遂できなかった。ココナッツ羊という反戦の獣に心当たりがないんだ。あ、がっかり。大丈夫だけど、がっかり。こんなしょんぼりするナナを見てたら。うん、ココナッツ羊のミルクは美味しい。普通の羊のミルクより美味しい。だからきっと反戦の獣。ごめん、ナナは記憶力がよく。そうだ、これだ。美味しいミルク、ココナッツミルクだ。え？すまない、二人とも。七条と対等な立場であるために、よく考えもせず、軽率な契約を結んでいた。なあ、大丈夫だ、勝利。リエユエにも、諸行無常。あれ？ナナ、何か悪いことでも、した？ごめん！オイラは子供の夢を壊せない！お前に任せるぞ！ナナが何やら考え出したぞ。有意義な人生の授業でしたね。ナナがお世話になりました。お前は？失礼しました。私はこの不墨路の店主、白術です。店主はナナじゃなかったのか？この首に蛇を巻いた変わり者が店主？かわいそうに。ナナでさえ十分単純なのに、それを上回る単純なやつがいるとは。ヘビがしゃべった。しゃべるつもりはなかった。常連さんならまだしも、一元さんはびっくりするからね。でもこれ以上。こちらは調整、悪意はありませんからご安心を。さて、こちらに衛生口は置いてるか？ああ、衛生口ですか。はあ、よかった。300万モラで上質なものをご用意します。でも今は七星が黄金屋を使ってるから。300万、特に気にしたことないが。そんな大金オイラたちが払えるわけない。勝利ならもっと払えないだろう。確かに。どうすればいいんだ。はあ、ココナッツ羊。面白すぎる。君たちそんなものに振り回されてたんだ。人の不幸を喜ぶな。ああ、涙が出るくらい笑わせてもらったよ。さて、君たちのおかげで笑えたし、この問題は俺が解決してあげよう。白術さんかな。俺はファデュイの執行官、講師だ。
今後のためにこちらと協力関係を。ふぼくろに必要であればファデュイがココナッツミルクの仕入れ先をリサーチしておこう。あ、ファデュイはそういうのが得意だとき。ココナッツミルク、ココナッツミルク、白先生、ココナッツミルク。わかりました、わかりました。では講師殿、よろしくお願いしますね。この衛星光も特別価格で299万モラにしましょう。300万と299万じゃ、そんなに。うん、299万。特に気にしたことないが、普通に考えて確かに300万より1万安くなった。面白いやつらだ。こんなに笑ったのは久しぶりだ。それで俺が来る。はい、講師様。彼らは。なるほどなるほど。行幸、すまない。でも忠告はしただろ。リーウェイには壁に耳ありということわざがあるとね。さて、これで労働者は雇えたし、衛星。どうだ旅人、変わった？旅人が見聞きしてきたことは、お前に地層をおごってやろう。ん？ああ、安心しろ。今回はちゃんとモラを持っていく。今夜お前を市場でも評判の港の老舗へ連れて。港の老舗？そうだ、不当付近。来たか。注文は俺が。この三杯酔いはモンドの酒場とは違うぞ。ここの店主はジュースのような。だからお前にはチューニャン団子を注文しておいた。皆様さえよろしければ行幸様の軍玉閣の。おお、講談師が。市場での評判を得るには美味しい酒の他にも。しかしここで言う環境と定は。皆様ご存知の通り、天へ届くかのごとし諸行とはいかなものでしょう。晴れた日に宮殿絶景かな。行幸様は何か大事があるたびに人払いをし、三名の腹心だけを連れてこの軍玉閣を訪れます。腹心を連れて何をするかって。それは腹心に情報整理や書類の処理をしてもらうためです。書類が次から次へと壁に貼られ、それは多いほどいい。しかし白い壁が書類で埋め尽くされる前に行幸様は決断を下されます。その後彼女は全ての資料を細かく割いて紙切れを窓の外へと放るのです。その様、まさに壮観。ゆらゆらと揺れ落ちる、それはまるで突如現れた雪と見まがうほど。紙切れに書かれた文字はこのリーゆえの商人が見れば雪の上に落とされたインク、実に目に留まります。このような詩があります。ひょうひょうと雲上から落ちてくる雪、一辺の文字でも頂上なり
1年でサンガを飲み込む勢いあり、天チェンを尊ぶこと誰しもが知る。考えてみてください。紙切れとはいえ、それが1枚や2枚。天チェン行幸、最近この名前をよく耳にするよな。リーユエの人は彼女の話をするし、ファデュイは彼女、一体どんな。やっと見つけました。誰だ。待ってください。私は戦艦軍でも、あなたたちを捕まえに来たものでもあり、確かにリーユエ七世の使者ですが、私はカーン、月海艇の秘書です。正確に言いますと、本職は七星全員の秘書の噂を。絶雲の間から帰ってきたもの。しかし私が持ってきたこのあなたを。招待状。そうです、彼に会うわ。軍玉閣で彼と一緒に。あのカーンを打って。でもお金持ちと会うんだから礼儀には気をつけておこうぜ。行ってくるといい。ああ、操船技。うん、あば。Yeah.